け感がすごい美味しい。よし、じゃあノンアルコール作ります。おーい、コンクラーベ、コンクラーベっていう、コンクラーベ、コンクラーベって書いてる。名前の由来は特にないらしいです。え、なんでそんなトリッキーな名前だったの。はい、使うのはオレンジジュース、牛乳、あとこれがフランボワーズ、いちごのシロップですね、を使います。まず、オレンジジュースが 120ml ですね。 120ml ってことは何杯だ。さあ、算数です。どう言えればいいですか。40を3回じゃないですか。おお、それでも OK ですね。30を4回、2回の31回です。そうっす、42回のおしゃれにこうやってやるんだ。おしゃれにな。さすが。そうっす、45の2杯の、なるほどな。空気どうやって入れる。ここで入ってな。もうワンパターン、もうワンパターン。目分量です。男はたまった。やっちまったな。あそこまでが、そこまでが、やっちまった。牛乳が60ですね。牛乳すげえ。確かにイチゴミルクとかありますもんね。そうですね、確かに全然飲みやすそう。で、いちごシロップですね、これだいたい、自分の好きな量で、そんなに明確には決まってないので、これかな、2ティースプーンから3ティースプーンぐらい。確かに、そんな単位が。ティースプーンって言われたけど、ちょっと流したけど。ティースプーン、今日言いたくなっちゃうわ、たくさん。スリーティースプーン、なんだっけ、ステア、ステア。なんだっけ、ステア。目線がね、ここら辺見てるから。ちょっとシャリね、ちょっとシャリ構え構え。なるほど、あえてやってるんですよ。でもコウキさん上見てます。黄昏ながら祈ってる。おー、すごーすごい。あ、ちゃんとグラスの模様があるんですね。あるんすよ。おしゃれ、おしゃれ。で、最後に、最後に、よいしょ、まさかの、あ、ちょっと噛ませ大丈夫か。包丁ですって。包丁ですって。包丁しないつしないつ。かわいい。へー、こんな感じで。いいなー、すごいすごい。ノンアルコールカクテル、へー、いいなっちゃう。これ山田さん家遊び行った女性はみんな振る舞われるんですか、これ。そうっすね、でも女性にはやっぱりノンアルコールじゃなくレディキラーのカクテル。レディキラーね、かわいい、かわいい、かわいいね。お指をください。はい、これすごいですね。何したっけ？牛乳、グレープ、いちごシロップ。オレンジ。あ、オレンジ。いちごシロップ。オレンジといちごシロップですか。そうです。ちょっと意外なね。意外にしますね。かわいい。あ、でもこれうちの。